自業自得。日本の恩をあだで返し崩壊した国。1つ目はパキスタン。日本は1961年から道路や発電所など無償資金協力した。ところが無担保で6兆円融資するので我が国と手を組みましょうとすり寄られ、中国さんとお友達になった。その結果、自国の港を中国に明け渡し、返せない借金で経済はパンク寸前。経済的権利を中国に乗っ取られてしまったのだ。2つ目はカンボジア。日本は地雷撤去や橋の建設で内戦後の復興を一番に支え、紙幣に日本の橋が描かれるほど感謝された。ところが2012年から海外投資のなんと8割が中国となり、経済的な依存度がバチクソ高くなった。そしたら案の定、本国から人がガンガン入ってきて、犯罪率は日本の3倍に、目先の金を選び巨大な地下経済を拡大させてしまった。そして最後は中国。累計3兆円を超える日本からの支援を、このお金は支援ではなく過去の賠償と人民に説明。ところが世界の工場と呼ばれてた時代はもう終わり、外資系企業は続々と撤退。 GDP は新コロ以降徐々に下がってきてるが、この数字も信用できないから実質もっと大ダメージを食らっている。